どうも、現実逃避キャンパーのアサムです。今日は万博記念公園ナオトダーフェスに来てます。本日はミネさんと来ております。どうも、こんばんは。いえ、こんばんはな夜見テーションのために。あ、なるほどね。はい、読み取りご登録ください。またご入会未満のお子様を除き、ノピュって出た。やめろって出た。一応撮ってるんで、あ、このタイプな。でもこれ売ってるのチャリでテントじゃないな。あれどうなの。いやいい。意外となんか点々としてるね。今コロナの時期やからな、多少減らしてたりとか、なんかサウナがもう出えへんかったりとかって言ってたもんね。あ、バーナー。あ、あれいいな。あ、せやな、あれいいな。の前にいろいろ見ていく。はいはい。めっちゃこれ良くない？これ。猫があったら欲しいな。猫が。お、めっちゃ出てきた。猫どれ？これか。これ金額全然見てなかったんやけど、なんぼっすか。800円。顔、これどっかで見たことあんねんな。毎回テレビで紹介されて、ほうほうほう、用意ドンとニュースのミントで放送されて、ほうほうほう、用意ドンの時は、うん、人間国宝さんのシールいただきました。多分用意ドン見てると思う。あ、そうなんです、うん、ありがとうございます。で、多分猫が同じなんで見たことあるかな。じゃあとりあえずこれは1本ください。かしこまりました。預かります。お、キャンプ場、はい、どこになるんですか。岐阜県。あ、岐阜なんや。はい、奥飛騨温泉郷といって、飛騨高山のもう1本ちょっと奥になるんですけど、ほうほうほう、よろしかったらご覧になってみてください。温泉もたくさんありますし、うん、はい、はい、いただきます。乗鞍とか、海高地、それから飛騨高山、美味しいお魚食べに日本海、はいはい、2時間ぐらいで、うん、富山だと2時間、うん、上高地なんかはバスで30分なので、へ、拠点にされていろいろ行かれるのがいいと思います。あ、なるほどね。はい、わかります。ちょっと見てみます。はい、ぜひご覧になってください。はい、鴨屋さん。あ、あのね、もともとテントを作ってる。あ、そうなんですか。もともとミキの鴨屋と私一緒になってやってる。あ、はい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 。まあ、あのアウトドア系のところで、まあ、こういうふうな商品を。あ、なるほどね。まあ、いろんなナイフがあるんですけど、ほうほうほう、もうベタなナイフもいろいろあるんですけども、はいはい、アウトドアで使っていただいて。え、これなんすか。これね、山菜取り用のナイフ。あ、山菜取り用なんや、うん、両刃になってて、ほいほい、こっちも刃が立ってるんですね。なんかスコップみたいになってますね。そうです、要はスコップ。あ、なんスコップ、イノスケじゃないですけど、こっちも、はいはい、刃かけてるやつ。ほいほい、これ有名な海賊で売ってるんですよ。あ、そうなんですか。うーん、そこそこ手打ちで揚げてるやつなんで。そうですね、結構分厚いですもんね。分厚い分厚い。やっぱりね、分厚くなるとこいでいったらね、うん、どんどん薄くなる。うん、そうですよね。ああ、どうぞ。あ、はい、渡れてます。へえ、めっちゃおしゃれ。手作りなんですか。ほぼそうですね。まあ、家具屋さんに素材加工をお願いすることもあるんですけど、うんうんうん、まあ、仕上げとか塗装は自分でやりますね。なんていうの、ロッキングチェア
ドッキングチェアですね。パーミットチェアってご存知ですかね。あ、はいはい、わかりました。パーミットチェアなんですよ、これ。ですよね、あれとかも典型ですよね、パーミットチェア。パーミットチェアをベースにいろんなパーツをつけて。あー、なるほどね。めっちゃおしゃれ。ちなみにこれいくらぐらいなんですか。例えばもうここまで仕上げようと思って、チェア代込みで11万、うん、2万ぐらいします。あ、結構するんですね。やっぱでもめっちゃ木とかめっちゃ艶ありますよね。そうですね、もうウレタンに数塗装ですね。なんかキャンプで使うのもったいないぐらいのでもウレタンはその防水性がすごい強いので、傷にも強いので、ここに持ち出す分には結構してるかなっていう。どこにあるんですか、この店はあるんですか。実店舗はないです。あ、実店舗ないんや。愛知県なんですけど。あ、はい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 。あ、どうもありがとうございました。お、八尾。あ、八尾の店なの。八尾です。もともと、あの、うち看板屋なんですけど。あ、看板屋さんなんですか、もともと。で、あの、木工もやってるんですよ。はいはいはい。要は、店舗の住居とか。あー、なるほどね。もともとやってる木工所やって。はいはいはい。で、こういうのを作ってみたっていう。え、できたばっかりってわけじゃなくて。そうです。一応できたのが2018年から。あ、3年前。はい。スタートです。はいはいはい。もうなんか言ったらその本業の合間にこう、自分の欲しいものをなんか作ってみたいな。あ、そんな隅のところから入ってみたいな。へえ、そうなんですね。でまあちょっとやってて、まあ拡大していきましょうかみたいな。あ、そうなんですね。なんかさっき気になってたんですけど、これがなんかめっちゃ折りたたまれててなんかめっちゃ変形してたんですけど。はい、これあのこういう形で。あ、しまうときはこうなるんだ。はいはいはい。ほうほうほう。これをパカッと開けると椅子になる。おお、すげえ、はい、すげえこれ。で全然あの90キロぐらいあるんですよ、ね、おお、すげえ。うちのこれいくらぐらいする。これ1万6000円とかです。マジか、そんな悪くないな。色が2種類ある。一応販売してる色はあの、この言うたら木の素地。はいはいはい、はい、なんかワックス塗ってみたらこんな感じになります。あ、オイルステインみたいな。そうですね。じゃあ、 あの、オールドウッドワックスっていうのを塗ってるんですよ。これも一応その、まあ、色見本じゃないですけど、塗ってるのはこの木の掃除の。あ、はい、はい、自分でやってくださいみたいな感じですね、基本は。ただうちの方でもまあ、はいはい、やってよって言われたんですね、はい、ああ、なるほど。実店舗とかあるんですか。実店舗、まあ、一応あのショップみたいな形、ショップ兼展示場みたいなのをその八尾で、あ、やってるんですね。ただ、まあ、あの、ほんまに、あの、ま、木工の工場の2階の事務所を改造して、あー、なるほど。やってるんで、はいはいはい、ちょっと、あの、敷居は高そうには見えない。ほんまに、あの、町工場の中の入っていって、あー、最初、やってんのかな、みたいな感じですけど。で、看板は出してるんですよ。はいはいはい。通販とかはやってます。通販もやってます。一応、自社、あの、先ほどは、あ、はい、はい、ホームページから。あ、なるほど、わかります。ちょっとじゃあ見てみます、ま、今度。はい、ありがとうございます。もうアフターです。新潟の。つばめ三条？え、ここって何のお店なんですか？あの、金属加工の、会社といいますか。あ、そうなんですね。そこで、まあ、キャンプ用品とか生活用品を、はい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 、まあ、立ち上げて。あー、なるほど。なんかつばめ三条っていうと、なんかあの、ホットサンドメーカーとか作ってる、ね、とこですよね。まあ、いろんなところにスノーピークとか、はいはいはい、あ、そうか、新潟やったらそうか、そう、ね、はいはいはい、いや、あの、オリハルコンっていうのが結構気になってて、はいはいはい、このなんうちの今、一番メイン商品という、あ、そうなんですね。いや、なんか、なんていうんですか、普通の火バサミ、はいはい、あるじゃない、100均のやつとか、はいはい、あればっかり結構使ってて、こっちのやつあんまり使ったことがないんですよ。これまあ、あんまそもそもここにバネついてるのか、はいはい、ほうほう。なんでまあ、自動で開くという、で、まあ、あの、この取ってもらったりとか、あとまあ、こういったまあ、ダチオーブンとかかけてもらう。ああ、はいはい、かけるとこ、あ、でもそんなバネ強いってわけじゃないんですね。強くはないんですよね。使いやすそう。
実際これって巻きつかむのがなんか細いからつかみにくいんかなって思う、重いやつとかやったらしんどいんかなって思ったりとかするんですけど、そんなことないんですか？そんなことないです。つかんでみていいですか？あ、全然そうです。あ、いいです、すいません。あ、ほんまや、結構簡単につかめる。あ、いいな。いいな。え、これしまうときは、こう閉じて、あ、はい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 。閉じてもらえば。あ、なるほど。おお、いいっすね。そうですね。これおかげさまで販売しちゃって。あ、もうないんですか。そうですね。あ、売り切れちゃったっていう。え、いくら？ 6,600円。そうですね。6,600円の、まあ、イベント価格で10%引き。ああ、それだ買うな、確かに。通販とかやったら買えるんですか。自社サイトはあります。あ、なるほど。自社サイトからやったら買える。持ってきてる分が売り切れてるって感じですかね。そうです。あ、なるほど。了解です。そうなんや。ありがとうございます。はい、マジか、安いや。600円。パチオ。パチオ。シーク、あの、パトロリーとかに使ってるくらいなんですけど、買ってこうかな。20分入り。いいな、買って帰ろうか。VR でじゃなくて普通にスキューバのってこと？キャンペーンです。きっかけとして映像。あ、なるほどね。はいはいはい、そういうことか。潜られたことありますか？いや、興味はあるんですよ。そう。潜ったことはない。ない。ぜひ。え、これどこにあるんですか？ショップ自体は心斎橋と、まあ一応支店が東京とか沖縄にもあるので、そうなんですね、いろんなところ潜りに行ってるんですけど、はいはいはい、その時は和歌山メインで講習とか行ってます。で、一応ライセンスの C カードっていうのを今なら半額で取れるので、全部含めてこのお値段なのはかなり安いんです。はいはいはい。普通に加えてマスクしのぎるのでしてるので、はい。キャンペーンを今させてもらってます。なるほど、もらっていいですか。はい、よかったらどうぞ。初級 C カードっていうのは何になっ、はい、どういうことなんですか。ランクがあるってこと。そうなんですよ、ライセンスにランクがあって、うん、ちょっと私じゃランクの説明ができる。よかったら見てください。これがダイリングの。ほうほうほう、はいはい、はい、どうぞ、はいどうぞ、はいどうぞ、はいどうぞ。やりにくい。はいはい、 IC カードっていうのが、そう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 、うん、ランクなんですよね。はいはいはい、はい、ランクが上がれば、はい、海で潜れるこう深さがもっと深いとこ行けたりとか。ああ、そういうことなんだ。そういうことですよ、うん、ただいきなり俺はこの辺のレベルからやりたいんだ、うん、っていうのが、うん、スタートはこれです。はいはいはい、これを今、うん、どうですかっていうがこれ、これです、筆で取れる。そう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 。3日で取れるんですか。3日で取れますね。誰でも3日で取れる。誰でもっていうか、いや、実習に関してはできるまでやるんで。あ、なるほど。それでここまでのレベル、うん、技術を身につけないと、はいはいはい、やっぱもらえないカードなんで。あ、それはちゃんとやってもらえますよ。それは追加料金なし。追加料金なしです。これってどこで実習する。海じゃないですよね。プールですよね。いきなり実習じゃないですか。ほうほう。まずは学科講習っていう、うん、まあ、レクチャーです。ああ、はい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 。これが、まあ、オンラインもしくは、あ、オンラインなんや。この店、新斎橋。あ、新斎橋でやってる。そちらか。はいはいはい。で、それをやっていただいて、うん、その後、プールで実習。はいはいはい。ああ。その後に、2日間の、あ、なるほど、そういうことね。え、海でやるってなったらどこでやるの。和歌山県で。あ、和歌山でやるんや。白浜。あ、いいじゃないですか。で、まあ、自分の予定をこう組んでもらって、うんうん、最終そこまで終了したら、うん、あー、なるほどね、取れると。
そう、これはね、全世界共通。あ、そうなんや。え、どこ行ってもじゃあこれ、このカードあったら、18メーターの水深の海であればダイビングすることは。なるほど、はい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 。もう今日もう日決めるだね。あー、いらないです。日とか後でやるとする。え、どうしたらいいの？これですね。はいはい。名前と連絡先、ID、まあ、好きなやつでいいです、何でもいいです。あー、なるほどね。で、尾行で、うん、まあ、大体夏ぐらいに始めたいって、はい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 、書いておいてくれたから、これでもいいです。あー、了解です。唯一、こっちもそうですね。ありがとうございます。おー、キャプテン、セール？うん、投げ売りやね。あれ？ほぼほぼなくなってんな。いや、もう、どうよ、なんかいいのあった？包丁さや。うさぎ食べていいよ。はい、竹下も取材したか、だいたい取材取材なってんのかな、食べてどこまでやるか分からへんねんな。一応なんか見たとこないとこはちょこちょこ話聞いててんけど、なんか人が多かって見られへんかったりしてるとことか結構いっぱいあるからな。はい、ということで、アウトドアフェス、どうですか？いや、思ったより楽しかったです。はい、じゃあ今回の動画はここまでになります。良ければ、評価ボタン、チャンネル登録、よろしくお願いします。お願いします。はい、ではまた、バイバイ。バイバイ。